皆様、こんにちは。ベントレーシステムズの田畑です。本日はお忙しいところ、コンテクストキャプチャーのコンテクストインサイトウェブナーにご参加いただき、誠にありがとうございます。コンテクストキャプチャーに含まれている自動オブジェクト認識を行うコンテクストインサイトについてご紹介させていただきます。大きく3つの括り、コンテクストインサイトの作業フロー、写真ナビゲーション、自動オブジェクト認識辞書について順番にご説明させていただきます。コンテクストインサイトを開始する前に、コンテクストキャプチャーで 3MX などのモデル作成ができることを確認します。次に、抽出したい対象物にあった自動オブジェクト認識用の辞書ファイルをダウンロードします。ここでは最初に携帯電話の中継電波塔のアンテナを抽出する作業フローを例題として操作方法について説明をさせていただきます。空中三角測量が終了し、モデル制作が完了したプロジェクトのリコンストラクションより、新しいモデル制作の実行を選択します。自動抽出の目的にあったプロダクション名を付けます。次に、目的の選択リスト画面より、リスト一番下にある注釈コンテクストインサイト AI を選択します。注釈タイプより 3D オブジェクトを選択します。ダウンロードの文字を選択すると、認識辞書のダウンロードサイトが表示されます。あらかじめダウンロードした検出用の認識辞書ファイルを解凍したホルダーを選択します。作成オプションとしてある 3D ボックスを DGN ファイルにエクスポートをオンにし、DGN ファイルを作成します。オプション内容は注釈タイプにより変わります。作成する範囲の最小と最大の範囲座標値 XYZ の値が表示されます。作成範囲を狭めることもできます。最後に、処理結果を保存するホルダーの確認画面が表示されます。実行をします。コンテクストインサイトの処理が開始され、中央にある緑のバーが右側に移動し、100%になると作業終了というふうになります。3D ビュータブを選択し、リアリティモデル上に抽出されたアンテナの箇所に緑色のボックスが表示されます。このボックスに対して表示のオンオフ操作が行います。今度は目のアイコンの写真ナビゲーションの機能を使用します。リアリティモデル上からアンテナの箇所を指示すると、その部分のオリジナル画像が右画面に表示されます。オリジナル画像を拡大し、写真からアンテナの状態を確認していただくことができます。写真ナビゲーションの機能は、コンテクストインサイトの処理の場合にご利用していただくことができます。目のアイコンを押していただくと、この写真ナビゲーションの機能が表示され、リアリティモデルからその撮影に使用された部分の画像を表示し、画像からその状態などの確認などをしていただけるという機能になります。3MX、3SM などのリアリティモデルの場合は、この 3D ビュータブを押すと、リアリティモデルだけが表示がされるというモードになっております。
コンテクストキャプチャーエディターにブロック情報を渡すと、コンテクストキャプチャーエディターの機能と写真ナビゲーションの機能が利用できるようになります。空中三角測量の作業が終了したブロックデータをエクスポートします。このファイルには、写真画像から計算されたカメラの位置の情報と、その画像ファイル情報が含まれております。このエクスポートしたブロックデータをコンテクストキャプチャーエディターの写真ナビゲーション機能から読み込みますと、撮影した画像などの表示を見れるようになります。次に動画を使用して操作を見てみます。3D ボックスをデザインファイルにエクスポートオプションより作成したデザインファイルをコンテクストキャプチャーエディターで開きます。アンテナ画素に入った直方体が表示されます。リアリティモデルをアタッチし表示します。3D ボックスとリアリティモデルが重なって表示されます。アンテナ画素をクラス表示に設定します。アンテナ画素の表示をオフにします。直方体のボックスが表示がオフになります。リアリティメッシュクラスの選択機能を使用し、アンテナをクリックするとハイライト表示ができるようになります。続いて、写真ナビゲーション機能からブロックデータを読み込みます。撮影されたドローンのカメラの位置が赤い点で表示されます。カメラを選択すると、写真ナビゲーションの写真 ID がハイライト表示されます。選択された写真データを開くのボタンを押しますと、このようにその部分の画像データが表示されます。フラッシュの文字を選ぶと、撮影範囲枠が黄色の点線で表示されます。この直方体にはアイテム属性などを追加していただくことができます。直方体のプロパティにある体積の値を使用し、大きなアンテナを検索してハイライト表示したいと思います。エクスプローラーを起動し、検索条件から直方体を選択します。続いて直方体のプロパティのボリュームを選択しまして、色位置を入れます。4つのアンテナがハイライト表示されました。続いて、自動オブジェクト認識事象について説明をさせていただきます。認識事象は対象物と生活物によって使用する事象が変わります。2D オブジェクト、3D オブジェクトの認識用として、パソコン、本、ハサミなどを認識する事象。先ほどの電波塔からのアンテナを認識する事象。
自動車のナンバープレートを認識する辞書がございます。長方形立方体の画像を分けされたボックスが作成されます。続いて、2D セグメンテーション用として、コンクリートのひび割れを認識する辞書。オートバイと自動車を認識する辞書があります。多角形のメッシュ領域が作成されます。3D セグメンテーション用として、建物と道路、植生を認識する辞書があります。航空写真などからのモデルをクラス分類し、点群を作成します。もし抽出された対象物の辞書がない場合、サービスリクエストマネージャーより製品コンテクストキャプチャーを選択し、製品エリアよりカスタムコンテクストインサイトディテクターリクエストを選択し、表題と内容を記載してサポートに送信を押していただきます。抽出辞書の使用目的などをご相談させていただき、そのサンプル画像をご提供していただいて、本社に専用辞書の作成を行っていただくことができます。続いて、コンクリートのひび割れ検出、2D セグメンテーションの操作方法について説明をさせていただきます。最初にコンクリートひび割れ検出用の辞書ファイルをダウンロードフォルダーに回答します。モデル制作が完了したプロジェクトのリコンストラクションにより新しいモデル制作の実行を選択します。自動抽出の目的に合ったプロダクション名を付けます。次に、目的の選択リスト画面よりリスト一番下にある注釈コンテクストインサイト AI を選択します。注釈タイプより 2D セグメンテーションを選択します。あらかじめダウンロードした検出用の認識辞書ファイルを解凍したフォルダーを選択します。作成する範囲が表示され、実行を押します。コンテクストインサイトの処理が開始され、中央にある緑のバーが右側に移動し、100%になると作業完了となります。3D ビュータブを押し、結果を確認します。続いて、動画画面を使用して操作を説明させていただきます。このように、リアリティモデルの作成が完了したコンクリートの橋脚、橋台の部分を使って、コンクリートのひび割れの検出をします。新しいモデル制作の実行ボタンを選択します。自動抽出の目的に合ったプロダクション名を付けます。目的の選択リスト画面一番下にある注釈を選択し、注釈タイプより 2D セグメンテーションを選択します。あらかじめダウンロードしたひび割れ検出用の認識辞書ファイルの入ったフォルダーを選択します。作成範囲が表示され、次へを押し、処理が実行されます。中央の緑色のバーが右側に移動し、100%になると作業終了となります。3D ビュータブを押し、結果を確認します。左側にリアリティモデルが表示されます。写真ナビゲーション機能を使用し、橋台部分をクリックしますと、リアリティモデルの作成に使用された画像が表示されて、写真上にクラックの、ひび割れ箇所のデータが青く表示されてきます。
この 2D セグメンテーションの結果はオンオフ表示できますので、ひび割れ箇所を画像から確認していただくことができます。この抽出結果の 2D セグメンテーションを利用し、リアリティモデルに合成する場合には、注釈タイプよりセグメントメッシュを選択して処理を行います。出力するモデルのタイプをフォーマット欄より選択していただくことができます。2D セグメンテーションの結果の XML ファイルを選択し、モデル制作を実行します。続いて動画を使用して説明をさせていただきます。2D セグメンテーションが完了したリコンスタクションより新しいモデル制作の実行を選択します。自動抽出の目的に合ったプロダクション名を付けます。目的の選択リスト画面より注釈を選択します。注釈タイプよりセグメントメッシュを選択します。出力するモデルタイプをのフォーマットを選択できます。ここでは 3SM を選択します。2D セグメンテーションの結果の XML ファイルを選択し、処理を保存するフォルダの確認画面が表示され、実行をします。作成されたリアリティモデル上にひび割れ箇所の緑色の領域が貼り付いた状態となります。コンテクストキャプチャービューワーなどで、このひび割れ箇所の緑色が貼り付いた状態のモデルを見ていただくことができます。また、ウェブ形式のデータに出力すれば、ウェブサーバーからマイクロソフトエッジ、クロームなどで見ていただくことができます。次に、コンテクストキャプチャーエディター用にひび割れ箇所をオブジェクト形式に変換します。2D セグメンテーションが完了したリコンスタクションより注釈タイプメッシュパッチを選択して処理を行います。2D セグメンテーションのソースとして注釈をインポートで、2D セグメンテーションが完了されたときに作成されたセグメンテーションの XML ファイルを読み込みます。それでは次に、クラックズの数量レポートの作成方法を動画にて説明をさせていただきます。コンテクストキャプチャーエディターから参照ファイルを起動し、ひび割れ箇所のオブジェクトを表示します。参照表示したひび割れオブジェクトの参照ファイルをマスターに統合します。ひび割れ箇所が見やすいように、リアリティモデルの表示を50%透過表示に変更します。ひび割れ要素はセルヘッダーがついたメッシュ要素となっております。レポート抽出をするために要素の分解機能でこのセルヘッダーを外します。メッシュ要素のプロパティ情報としてある要素 ID、表面積、最小最大範囲の座標をレポート機能で抽出し、レポートを作成します。全部で130件のひび割れ箇所がレポートされております。で、レポート結果は Excel へ渡すことができます。
続いて、今度は、点群からの 3D セグメント抽出について、動画を使用して説明をさせていただきます。コンテクストキャプチャーに点群データを取り込みます。リコンストラクションを右クリックし、メニューより新しいモデル制作の実行を押します。自動抽出の目的に合ったプロダクション名を付けます。点群からモデルを作るというふうに、点群のオプションを選びまして、あらかじめダウンロードした検出用の認識事象のフォルダーを選択します。点群への 3D セグメンテーションをオンにし、ラスの点群データ形式でクラス分けしたデータを作ります。また、3D オブジェクト検出をオンに変更し、検出されたオブジェクトのデザインファイルを作成します。検出結果がボックスで表示されます。続いて、座標システムを選択し、処理する、範囲を確認します。処理を実行します。コンテクストキャプチャーエディターを起動し、検出結果のデザインファイルと点群ファイルを表示します。自動抽出された 3D オブジェクトの立方体が画像分けされて表示がされます。点群データはビュー属性のポイントクラウドスタイルメニューよりクラスを選ぶと、クラス分類された属性に基づいた色で表示がされます。最後に、このコンテクストキャプチャーのコンテクストインサイトを処理するために必要な条件について説明をさせていただきます。コンテクストインサイトの処理には 4GB 以上の RAM を持った NVIDIA のグラフィックカードが必要です。また、ライセンスとしてセレクト契約ユーザー様向けのコンテクストインサイトセレクトエンタイトルメントライセンスを使用します。以上で簡単ではございましたが、コンテクストキャプチャーのコンテクストインサイトについての説明を終了させていただきます。ご覧いただきありがとうございました。